砂漠への死因の9割は大雨による洪水です。砂漠は降水量が少なく乾燥した地域です。そのため、大雨が降った場合、土砂や泥水が流れ出し、洪水が発生します。洪水は家屋や道路を破壊し、人々を孤立させます。また歴史や病気などの被害をもたらす。砂漠への洪水は気候変動の影響により、近年、頻発しています。気温の上昇により、降水量が増加し、大雨が発生しやすくなりました。まだ砂漠化の進展により、土壌が脆弱化し、洪水の被害が拡大しています。砂漠への洪水を防ぐためには気候変動対策や砂漠化対策が重要です。また洪水が発生した場合に備えて、避難計画の策定や防災教育の実施なども必要です。砂漠への洪水は人々の生命と財産を脅かす重大な災害です。これらの対策を講じることで砂漠への洪水による被害を軽減し、人々の安全を守ることができます。